緑の悪魔と恐れられているのだ。今回はキットプラモ工房の MC として拝命されたのでこれからよろしくなのだ。ところで大人気アニメ水星の魔女はみんな見たよね。毎週楽しみにしていたのでロスが辛いのだ。シャディクの人気がいまいちなのはまあわかるとして、ミカエリスの機体はかっこいいのだ。なのでミカエリスが売り場に余っているのはむしろラッキーなのだ。めちゃくちゃかっこいいので騙されたと思って一度作ってみるのだ。ミキシング素体としてもとてもおすすめなのだ。そういうわけでミカエリスとシュバルベグレイズをメダロットの6章に見立ててミキシング改造したので見てほしいのだ。ミックスリリースなのだ。股関節のパーツはジャンク品にポリキャップ仕込んで作ったのだ。もう少し可動域が取れるように作ればよかったと反省しているらしいのだ。ちっちゃんが隙間はでしょでしょパイピングで埋めると良いと言ってたので、腰の隙間は USB ケーブルの被膜を剥いだものとスプリングで埋めているのだ。苦戦したけどうまくいったのでやってよかったのだ。アニメメダロットの6章はボロボロマントが印象的でめちゃくちゃかっこいいのだ。肩の特徴的なパーツはブラバンスクラッチでバキュームフォームで成形して作ったのだ。初めてのバキュームフォームは何個も失敗したけどいい経験になったのだ。ヒラヒラする部分はプラペーパーで動きをつけて作ったのだ。そのまま塗装するとマントの布感が出ないかなと思ってジェッソースポンジでトントンしてから塗装したのだ。穴開けとかダメージつけるのにゴッドハンドのヒートアイゼンが軽くて USB ですぐ使えてよかったのだ。みんな大好きビコーンシステムで目は光っているのだ。エアテックスブラックライトペイントルミネ赤を使ったらイメージ通りの綺麗な赤発光が得られたのだ。近接特化型でソードとハンマーしか装備していないので中距離でも戦えるようにワイヤー操作でソードとハンマーを飛ばして戦うこともできるようにしたのだ。決闘ではアンテナを破壊されたものが敗北するルールなので若干不利かもしれないのだ。メダロットではアンテナは索敵能力があり攻撃の成功率が上がるのだ。今回はでかいアンテナがついているので攻撃の成功率が当社比3倍なのだ。スラフシステム発動時の羽をイメージ。だいぶ荒いけど説明は以上とするのでじっくり見ていってくれなのだ。アキアトプラモ工房。アキアトプラモ工房。今回はクワ型のモビルスーツでしたがカブト型のモビルスーツも作りたいのだ。初投稿ということでまだまだお見苦しい点ばかりだと思い申し訳ないのだ。次の投稿のモチベのために高評価とチャンネル